代わっては NPO 法人ユニス鹿児島代表理事でいらっしゃいます谷川勝彦さんの出番になります。あ、お飲み物大丈夫ですか？はい、では改めて谷川勝彦さんです。よろしくお願いします。皆さんお疲れ様です。今日は喋ります。ということで、東京ユニス鹿児島というところを、の代表理事をしております、谷川と申します。で、うちはですね、なんというか、すごく特殊といえば特殊のような気がするんですけど、板垣カフェというのはですね、毎週土曜日と日曜日の、朝10時から、13時半までですね、鹿児島市民福祉センターというところがですね、県民交流センターの隣にある1階が消防署になってました。で、全体ガラス張りなんですけど、そこの4階と5階にですね、ボランティアセンターというですね、鹿児島市の社会福祉協議会というボランティアセンターというのがありまして、それこそボランティアを主体にすると、ボランティアをしてほしい人がマッチングされるところがあるんですけれども、そこの、部屋を借りたりとか、あるいは、ロビーがね、結構広い、ここと同じぐらいのロビーなので、そこで板垣カフェというのを毎週土曜日、日曜日開いています。
島市の市民福祉クラブということで、いただいたんですけど、というのを利用している、鹿児島なんですけれども、まあ、今日ね、ほとんど鹿児島市から来てる人がそんなにいなくて、まあね、なんであれが来たんだって言われるかもしれないので、一応少しだけ、一応7月からですね、平市重富にあります渚の家というところで、今日一番最初のプレゼンターが伴走者ですね、小瀬さんでしたけれども、私去年の10月から、倒しまして、伴走型支援者養成講座というですね、非常に長い名前のやつをやってるんですけれども、で7月からその伴走型支援者養成講座をちょっと間の方でも、開催しようと思っておりまして、どうですね、初回が7月の2日でしたね、来週なんですけどね、来週の火曜日に、第1回がありまして、夕方の6時半から行います。何をするかっていうと、人の話を聞く、傾聴とかカウンセリングの技法とかを学ぶというものなんですけれども、一応ね、来週、あれ、マクさんのことかな、ラモさんっていうね、小ボケをね、言ってもね、はい、そんなこんなで、完全にね、タイミングを間違ってるっていう気がしなくもないんですけれども、で、本当は第1、第3にしようと思ってたんですけれども、第3、16日がちょっと場所が取れなかったので、2回目は23日に。ということで、あとはですね、ちょっと8月の3日にそうめんを、県民交流センターの庭でやります。ちょっとやったら面白いんじゃないかなと思ったので、完全に思いつきだけでやってしまいましたが、はい、リモの糸の特急黒帯というですね、ものがありますので、そちらを使って、そうめん大会を行いますので、よかったらお願いします。はい、ありがとうございました。何を書こうかなと思ってたんですけど、これからプレゼンターやっていきたいなっていう方いらっしゃると思うんですけど、まず一つ私が思った感想は、BGM があるとなんとなく話しやすいなっていうのと、なぜ歩き回って沈黙があったんだろう、あれはどういう手法だったんですか。はい、自分でもよく分かってないですよね。それどういうことですか。だから、なんていうんですか、カレーが好きな人に、なんでカレーが好きなんですかって聞いてもですよ、はい、スパイシーなのなんですよね。はい、映像の裏からこう話まで、やっぱ見えてるものっていうのは、大体すべて見えてるので。はい、これから夏に向けてのイベントも盛りだくさんと、はい、いうことで、こういった情報は何で私たちは知ったらいいんでしょうか。そうですね、はい、大体月曜日に夜ぐらいになると、はい、鹿児島市の方にのろし上がりますので、のろし上がったら来るよって。そうなんですね、見えない可能性もありますね、そののろし。間からだとですね、ちょっと複雑だということがよくわかりました。ということで、はい、谷川勝彦さんでした。ありがとうございます。